どうも、ダークセイバーです。今回は、ぼっちちゃんを楽しむ視聴者の反応集について紹介していきます。それでは、どうぞ。ぼっちちゃんやべえやつに見える。視聴者、読者はぼっちちゃんの内面わかってるから微笑ましく見られるけど、これ作中の人間から見たら関わり合いになりたくないやべえ女に見えるのでは？山田は面白いやつしてくれるし、俺も内面愉快だけど周りの人はやばいやつって思ってるってこと？それはそう。さよう。顔が良くてギターが上手いから許されてるだけ。クラスメイトの心の声はアニメではカットされてるから、内面見えててもやばいと思ってるけど、割と嫌なやついない良い学校でよかったなぼっち。作風が変わるまでのもこっちみたいだな。ちゃんと作中で周りからやばい人って認識されてるから、誘う相手間違えたか？みんなどう接していいのか扱いに困ってる子レベルの評価だからな。あれだけ全開で空回って気候に走り続けてるのに、まだ接し方決めかねてる段階な時点で、だいぶ恵まれた環境だろ。後藤の心の声やモノローグカット版を見たい。基本的にいい人しかいない世界でどうしてぼっちになれるんだ後藤。いい人しかいないからですね。見ての通りだが、北ちゃんの世間の評価が変わってくる方が辛い。ぼっちちゃんにはどんな環境でも丸くならないっていうロッカーに必要な才能が備わっている。ところでこのピンクに悲しき過去とかあるんです？1話で存分に過去は見せただろ？友達いない。ヒッピー先輩みたいな格好してればぼっちコースになる。軽音部とバッチリ食らってる。北ちゃんの友達も気を使ってぼっちちゃんに話題振るくらい良い人だしな。6話はみんながぼっちちゃん保護者目線で、あったけいってなった。園児の頃からあの輪の中に入っていいかなって逡巡するのは自己評価低すぎだって。唐突にテンション上がって大声出すから、こっちが恥ずかしくなってやめてってなるタイプの子ってなるとね、扱いほんと難しいよね。広いからやべえやつ扱いされるのは理不尽。広いは学生時代ネクラで地味だっただけで、触れちゃいけないヤバい人ではなかっただろうし、顔出しはせずにコスプレしてギターを弾く動画をアップする未来。このままだとキラキラした思い出だから何か事件が起きて過去になってほしい気持ちと、このままキラキラしていてほしいという気持ちで心壊れそう。常にジャージ投稿できるの逆に心が強いよね。りょうさんみたいに一人が好きなタイプになれればな。歌番組でギターがなかったらどうなってたかわからない。そんなこと司会に言われるタイプ。ぼっち説があってにじかちゃん言ってるし一人の世界に入らないでって警告もしてるから、あのモノローグは基本垂れ流しだと思われる。余計にヤバいやつだ。カウンセリングが必要なんじゃねえか？先生にすらまともに界隈できそうになさそう。一人でいるのが好きな子もいるよね。尊重しなきゃ。なんでバスケ部のエースが彼氏とかそういうの。みんなきっちり制服着てる学校で、学校指定外のジャージをいつも着てるのはかなりアウトローだと思う。根っからのロックンローラーがよ。それでいて靴は革靴なのが怖い。ぼっちちゃんってさ正直やばいよね。今さらやめてくれとは言えないし、みたいな陰口言わない子たちでよかった。というかバンド活動がメンタルケアになってる。あの世界にはぼっちちゃんに勝るとも劣らないコミュ力やギャグセンスの持ち主のライバルたちがいるからな。この世界ぼっちちゃんに優しい世界すぎる。やばいのは特に否定されないし実際やばいけどみんな優しいから。そもそも幼稚園の頃からお腹に戻りたいとか言ってるやつだぞ。あとに天上天下竜が独尊って開口一番言ったブッダと同じ扱いされるやつだ。作中ですらデフォルメなくした表現にしたら猫背で二重顎だからな。センスがやばいのになぜかこだわりが強いんだよな。ぼっちちゃん自体はやばい自覚ないし、基本ずっと黙りこくってるやつが突然規制上げるんだ。腫れ物扱いもされる。なんか時々もぞもぞ動いたと思ったら、急に倒れて規制上げるやべえやつだぞ。できれば認識したくないタイプ。店長はなんでこんな不適合者に本気になってるのさ？才能を感じる奴に一目置くのは店長としては普通では？可愛いから。可愛いからいいんだよ。にゃにゃーん。顔が良くてギターが上手いことに気づくと欠点が可愛さに変換される。だってその前に目かけてたのが広いだぞ。普段からギター持ち歩いてるんだから、サブカル系って認識じゃないの？普通にしてる分にはおそらく可愛いと認識できるタイミングがない。ぼっちちゃんはカビ臭くないぞ。押し入れに防虫剤とかちゃんと入れてるから。同級生にどう接していいかわからないって思われるのよっぽどだぞ。多分クラスでは触れちゃいけない存在なのでは。あのモノローグ垂れ流しだったら電車でブツブツ独り言言ってるやつと同レベルじゃん。蓋開けたらおもむろに予備動作なしでダイブするやつだから、普通に近づいたら殴られるかもとか思われてそう。話しかけてもまともに帰ってこないのは、クラスメイト程度の関係ではどうしようもないと思う。正直ぼっち以外も大概変人ばっかりだし。ぼっち、そんなことないよね？はい。メンバーが逃げたバンドに飛び入り参加して助ける。学年一の陽キャをボーカルとして加入させる。プロと即興路上ライブする。
後々にギターヒーロー伝説としてめちゃくちゃおひれついて持ち上げられてほしい。いじめられてるわけじゃなくて、単に近寄りがたいだけって先週も言われてるしな。そりゃ誰も近寄らんよあれじゃ。どっちもきついわ。後藤さん話しかけてくるの珍しいね。どうした？って返してくれるのむちゃくちゃ優しいんだぞ。わかってるのか後藤。周りが敵意はないのだけはきっちりわかってるから、本当に人前だと頭の回転が極端に遅くなるんだろう。ぼっちちゃんの学校クラス外の話の時、制服結構自由だった気がする。あのタイミングでオッケーしてくれてる時点で、ぼっちちゃんには足向けられないだろ。最初のライブド下手とか口裂けても言えないはずの環境だぞ。あれはにじかちゃん無茶すぎたね。まあ下北周辺でイモジャーキてギター背負ってる女見かけたら、3周回って実力者かな、とは思う。インスタへの拒絶反応とか気候の数々は陰気を超えた何かだと思う。男子が話しかけるだけで顔面崩壊しそうだし、惚れる奴は多分いない。にじかちゃんは確実に勘違い男子量産してる。バスケ部の彼氏が全て受け入れてくれるから、マジでパーフェクト陽気のバスケ部の男に話しかけられたら、間違いなく発狂する女。承認欲求モンスターになったひとりちゃんがどんな気候に走るのか見たい気持ちはちょっとある。マイニューギア、マイニューギア、20万円をドブに捨てるぞ。ほんの入り口に立っただけでも、マイニューギアで20万とかすからな。もしかして今後新しく買ったギターをその場で破壊するの？山田がやったマイニューギアにいっぱいいいねついてるの見て、自分もやるの我慢できなくなって20万円分のエフェクター買った。ぼっちちゃん承認欲求強いんで、金あると承認目当てに散財しちゃうんや。聞いてください、甘い恋人。ホストクラブ放り込んだらどうなるの？自戒する。ホストさんがマジで困る。分子崩壊を起こす。もともとは DJ 界隈の仕草だっけ、マイニューギアー。動画半年上げてなくてもすぐに復帰できるのはやばいよね。どれだけ視聴者に好かれてたの？マジでうまい。見た感じ中高生の女の子なのは間違いない。流行りの曲は網羅してる。リクエストにも答えてくれる。自己目はかなり痛ましい。好かれない要素ないよね。虚言なだけだし。山田みたいなのばっかりなホストならいけるかもしれないけど、ホストは普通能動的に仕掛けてくるからな。人付き合いをしたくないんじゃなくて怖くてできないタイプだからな。ギター界のパンピアノになってたかもしれない逸材。SNS やっちゃダメだって自己認識で、後にそれが正しい判断だったことはわかるよ。作中で20万を2回もマイニューギアしてるぼっちちゃんはかなりロック。みんなと違う格好することには抵抗がないのに話しかけるのは無理なのが謎。なぜジャージなんだろ。ひそひそ、また後藤さんが何かしてるわ。物心ついた頃からお腹に戻りたいわ。もうエリートな何か。おかしいアンダーノース沢でメインカラーがピンクとかマシマヒメコな感じのはずなのに。あっちはあっちでこじらせ承認欲求モンスターだったけど。ぼっちちゃん SNS は私がやったらヤバいとか、酒は私がやったらヤバいとか、本当にヤバいとこは踏みとどまるよね。酒やった未来の自分が近くにいるからな。ぼっちちゃんはホスト行ったら普通にハマりそうだけどな。キャパ超えた時の自我崩壊割とすぐ治るし。まあギターヒーローのチャンネルで稼いだ分あるからな。最近いろいろ調べてるけどギター弾いてみただけで何もファンサとかやらんのに、銀盾ゲットしてるの本当に異常者なんじゃなかろうか。飽和する前に始めた上に更新頻度が高いからってのが全てだと思う。俺だったら、後藤さんってロック好きなの？俺は UK パンクとか好きなんだ。って言って、発表額聞かないですって言われてお互い気まずくなる自信がある。にじかちゃん並みの突破力が必要だ。ぼっちちゃん20万もどこから捻出したの？崩壊した顔面を直してくれるバンドメンバーなんてそうそういない。まず顔面が崩壊するやつが普通いないんだよ。なんで頭にタフグミつけてるの？ブランドものらしいなあれ。主人公補正持ちでキララ作品だからぼっちに優しい世界。ぼっちちゃんだけドキドキ文芸部のキャラなんだよ。お父さんもかなり稼いでそう。大企業の窓際でしょあの人。今はバンド活動で投稿できてないけど、前世紀は流行りやリクエストの曲片っ端から投稿してたからな。薄暗い手元の演奏動画だけで3万人はすごすぎる。精神削りながらリクエストに対応とかはしてるから。ギターヒーローさんは超すごいで高校生ギタリストで、それでいて男女問わず学校中の人気者で、LINE の友達数は100人超え。彼氏はバスケ部のエースの調理屋中女子だからな。最初期のポイズン闇来たな。動画投稿で食えるって思い立ったら本気で中退しかねないぞ。ジャージ姿とはいえ女子中高生がプロ並みの演奏をしてるんだぜ。中退はぼっちちゃんの夢だもんね。好きなことだけで食っていける切符持ちだけど、周りが優しいからそれにはあまり気づかせられないぼっちちゃん。でも本音はバンドやりたいからソロは楽しいけど妥協なんだよぼっちちゃん。妥協してる要素は弾きたくない陽キャソングを弾いてるところ以外ないけど、
30万ゲットした時の顔ほんとやばいからな、あの顔させちゃいけない。目立てそうになったら、マイニューギアー、するために遊びに来た天使放置して片道2時間かけて買いに行くからな。承認欲求モンスターを目覚めさせてはいけない。レーベルで契約したら給料もらえると思って、溜まった収益を散財する子だ。動画投稿でやっていくって考えは存在しない。金銭感覚が山田と同レベルでブランド品で固めただけの服装いいよね。仕組み詳しいだろう山田が浮かれてたのは何なんだよ。山田だし。まあ等も悪いし友達もいないからマジでぼっちちゃんからした何のために学校行ってんのかわからんよな。お母さんがそこら辺は普通のお母さんだから学校行かせる。ギターに捧げたのは6年だっけ？小学生の頃に中学デビューしようと思って頑張ってたけど。頑張りすぎてバンド仲間どころか友人作ることすらしなかったけど、それがギターヒーローになってる。中学時代が2年、高校で1年半経過。押し入れを除いても態度変えなかった大天使はすげえよ。まあぶっちゃけそれで態度変わるなら今までの気候の時点ですでに見放してるだろ。北ちゃん刺さないで。北ちゃんは集合体恐怖症だから。にじかちゃんは最初から、うわぁこいつやべえやつ。って思いながらも親切にしてくれてたけど。北ちゃんは、なんか面白い人って勘違いして付き合ってたからな。この差はでかい。更新頻度むちゃ高そうよね。養ってあげるって言われて全ての努力をやめてしまうくらいには甘やかされたら何もできなくなるぼっちちゃん。今の夢は高校中退だからな。北ちゃんと同じクラスになってさらに高校生活が苦しくなったのもあって。北ちゃんも北ちゃんの友達も善意しかないんだけどね。自分で稼いだ視聴料はその日散財しました。ロックなんてそれでいいん、です。